部品が届きました。全部小分けでこういう袋に入って届きます。でこれで5500円ぐらいするんですけど、この部品で3000円で、その他が数百円とかそんな感じですかね。あとは簡単に組み付けてきます。治るかな。時間としてはだいたい10分ぐらいですかね。戻すだけなんでそんなに難しくないです。注意点はゴム類を噛み込まないとか、そんなとこですかね。ちゃんとできてるかわかんないですけどね。大丈夫。あとは交換した部品を戻します。オーリングを忘れないようにとか、そんな程度ですかね。オーリングに軽くオイルを塗ってあげてつけます。で次にフィルターをはめて、カバーにスプリングをセットしてオーリングをつけて、であとは戻すだけですね。こんな感じですかね。であとは均等に締める。でこれ袋ナットの先端がここなんですけど、あんま強くやると突き抜けちゃうんですよね、これね。だから規定のトルクよくわかんないんで、外した時の感覚を覚えとくぐらいしかないですかね。で、均等に締めていくと。でここは M 塔だったんで M 塔で、スプリングとかオーリング効いて多分漏れないと思うんですけど、最後にここから漏れたりしてないかよく見てください。であとはオイルを入れます。一応フィルターつけたんですけど、ちょっとなんか見た目かっこ悪いなやっぱり。ちょっとガソリン流してみます。流れてるけど漏れて